こんばんは、始まりましたね、はい、矢野ひょうど、ひょうどです、よろしくお願いします。ひょうどです、お願いします。なんとですね、はい、今回はですね、はい、あのフジテレビのですねマルチシアターというところで、はい、今日やるんですけども、はい、これぶっちゃけで言うていいんですか、はい、予算がなくなったんですかね。いやいや、僕はでも、うん、まあやれウグイスダニ、まあアコも素晴らしいとこでした、うん、あと東京 FM のところも素晴らしいとこでしたけど、はいはいはい、やっぱりこのフジテレビの中でグッとやる方が、まあやっぱりこう土台半芸人からするとまだ嬉しいですよね。いやそうですね、確かに、あの嫁はんとかね、知り合いとかに明日どこなん、うん、って言った時にウグイスダニって、まあ、大阪で言うたって、うん、おんっていう、ね、まあ東京に、まあ、そんなとこがあるんやなぐらいの、明日どこなん CX おうね、まだ僕らがその段階ですから、すいません、土台半芸人さん、はい、ここに綿ついてますんで、あの取らせてもらっていいですか。これまさか大阪からつけてきたんじゃないですか。それは大丈夫だと思いますよ。メイク的なものでしょうか。まあでもすごいですね。かっこ悪いですね、本当に。フジテレビでまず一恥かきましたよ、ね、一恥ですよ、まあ、この番組、まあ、CS じゃないですか、うん、やっぱりこう CS やから、うん、あの地上波と違って見ましたよとかっていうのはやっぱ断然少ないわけじゃないですか。そうですね、うん、僕も本当に今まで6回ぐらいしか見たよって言われたことないですから、まあ合計人数が、はい、だからああそうなんやと思ってたんですけど、なんかスタッフの方がね、いやでも最近やっとあのおしゃべり一本勝負見てますよとか、あれ見てますみたいな声を聞くようになりましたみたいな話を、あ、そうですか、してくれてたんですね。でもあれってすごいちゃんとした台本があるんですねみたいなことを言われたと言うんですよ、はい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 、でも何ほざいとんねんね。そうですね、これまあ、もうちゃんと言うときますけど、これガチですよ、これは。いやほんまですよ、あの台本で小籔綿つけて出るとかないですからね。そういうのは全くないですから。そんなトカゲあって僕あんなつき方やったら最高にうまいし、だからあの本当に今ではこれ当然になってますし、僕もおしゃべり一本勝負今度ありますって言ったら、ああそうですかぐらいになってますけど、はっきり言うてまあ MVS をいただいて、でそのご褒美的なことで月一あのまあこの大東京でね、お二人でおしゃべりしたらどうなんみたいなところから始まりですから、ものすごいハードル上がってるわけですよ。はっきりですね、たまにその大阪とかやったらまあちょこちょこテレビ出てますから、あーとか新喜劇の子やなみたいなこと言われますけど、東京なんかで声かけられるってなったら、あ、滑らない話のとか滑らない芸人みたいなこと言われるわけですよ。もうガンガン滑ってますから僕なんて。やめてほしいんですよ。まあ、確かに声かけられる方多くなったんですけど、うん、この前、うん、新宿でね、はい、あの今僕らタバコ吸うんで、はい、あの路上で吸えん、吸ってダメじゃないですか、はいはい、それはもう当然のことですけど、灰皿があるところでこう吸ってたんですよ。ありますね。じゃあ高校生3人ぐらいが、うん、こう僕がそこで吸ってるとするじゃないですか、うん、ほんでこっちからね、絶対そうだって一人が言うんですね。でもう一人が絶対違うって言うんですね。なんやねんと。で僕もおタバコ吸うたわけですよ。ほんで一人が、あの高校生独特の見方あるじゃないですか、はい、こうやって、違うや、こうやってこう見る。ね、でそのこいつがね言うた一言びっくりしたんですけど、はい、こう来て僕をこうやって見て、全然違う、小錦じゃないって言ったらびっくりしましたけども、いや最近ね似てるとは言われるんですよ。小錦さんが痩せてきて俺が太ってきたから、だからお互いがうっすら近寄っていったみたいなね。なるほどなるほど。目元と口元似てるだけで、それ以外は別にそんなに小錦でもないですからね。ですかね。でも最近ダウンタウンデラックスとか小錦さん出てたら、子供がパパって言うんですよ。それはもうシャン、よっぽど似てるんでしょうね。似てるんですかね。だからその滑らない的なことで、この番組やらされてることは、やらされてるというかやらせてもらってることは、ちょっと待ってください、今のは問題発言や、ちょっと止めとこうか。でもはっきり言ってこれはやらせてもらってる半分、やらされてる半分ですよ。はっきり言ってこんな絵の前でおもろいこと言えて、その無理やわそんな。いやほんまに無茶ぶり中の無茶ぶりですから。いやほんまなんか高層ビルの上にこれぐらいの幅の鉄筋だけがあって、こうやってるところで面白いこと声優でみたいなもんですよ。そうですよ。まあでもあれですね、もうなほんまこのね番組始まっていつも言いますやんか、はい、もう何年か前から比べたら何があったんやっていうぐらいの成長っぷりじゃないですか。その何ですか、僕らの実力自体は大して何も変わってないんですよ。何も変わってないんですけど、その目まぐるしく周りが本当にね、あの兵藤さんが僕ら二人のことをまあ称しましたよ、シンデレラボーイズやと、はい、
本当に MVS きっかけで、本当にガラリと世界が変わりましたけどね。これ本当申し訳ないです、皆さん不況ですよね、不景気ですけど、正直僕ら今ジュリアナで踊ってるぐらいのノリなんですよ。今もってバブルですよ、ね、バブルなんですよ、で、まあ、東京も来る頻度もね、はい、まあ、増えてきて、はい、何があってんって思うやつがおってね、うん、なんか東京駅で入っ、ね、まあ、帰る時ですけど入ったらこんなね、なんかもう邪魔やろそれっていうヘッドホンつけてるやついるじゃないですか今、ね、でこないなってあの駅員さんと揉めてはるんですよ、ね、切符買ったっつってんだろみたいな、落としただけだよみたいなことを言うてるんです。それも大問題ですけどね、言うてもね、落としただけだろって言うて、むっちゃこう駅員さん3人、大人の3人がね、まあ大きい声出さずにみたいなね、駅員さんが揉めてるんですよ。で僕はちょっとこうね、まあ雑誌とかなんや買いに行って、5分後ですよ、10分も経ってへんけど、何がどうなってそこに行ったんと思ったんですけど、5分後パーって通ったらその3人にね、駅員さん3人に、そらそうっすよ、これ以上人口増えたら食糧危機っすよって言うたんですよね。この5分間に何があったんだと、何を言われて返したらね、こうね、キャッチボール、そのキャッチボール中どのボールに変わっていったんだと。僕も一回本当にあの、僕昔漫才師だったんですね、うん、今では新喜劇ですけども、はい、漫才コンビを組んでた時に、はい、僕ら夜中ファミレスでネタを考えたんですよ、はい、で夜中もう大阪の南の方の、はい、まあそのファミレスでこうやってたらね、うん、向こうの方にこうちょっといかつい、うん、ヤンキーではないけども、うん、昔ヤンキーやったでしょう、ヤンキーの慣れの果て、うん、でも今は、仕事していますみたいな方がいらっしゃるじゃないですか、はいはい、いらっしゃいますね。ほんでまあその方らがバー行って、まあ、声でかいわけですよ、夜中の3時ぐらいの。わかります。それはもう全然この距離でおんのに、吸いとんなー誰かに言うてるやん。もう誰かにもうね、この人に言うボリュームではないですよ、ね、そういう。僕らこうカリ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 してたんですよ。ほんで向こうの方にそのヤンキー、元ヤンキーらしき方々がバン座って、ほんで、どれしようかみたいな、まあ言うてるわけですよ。うん、ほんで僕らこうカリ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 やってたら、うん、ハンバーグまだかみたいな。うん、お姉ちゃん、ハンバーグ遅いで、ハンバーグ言うのはもう頼んですぐ出てこな。なんて俺もう作りに行こうか、ワファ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 なるほど。何がよくね、その面白そこまでワハハハという。そうです。で、まあ、ヤンキー、あちらの方が力強い。でも、お笑い力的には僕らの方が強いので、なるほど、全然思んないわけですよ。うん、何がやねんと。もうそういう、なんて素人のお姉様に、思んないボケをかまして、自分らだけ笑う。もうこんな立ち悪いのないよな、っていう感じで、こう、目と目が、相方とあったんですよ。チラッとこう。うんうん、もう、ハンバーグ作りに至るか、俺が、ワファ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 ってなった時は。達人の振る舞いですよね。お笑い的には勝ってますけど、腕力的には負けてますから、うん、これどうでないな。でもあんまり騒いだら絡まれたら嫌やし、まあまあここはみたいな感じでこうしてます、はい、ほんでそのわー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 言うてたんですけど、うん、ある時からシーンってなったんです、うん、でも僕らそんなん忘れてずっとこうやってたら、うん、次大きく聞こえてきた声が、うん、神様おらんのかみたいな、ハンバーグから次聞こえてきたんだなった神様を。で僕らもう笑うわけじゃんさっきと同じ理論で、うんうん、いやもう神様おらんのかってさっきの店員の姉さんが思ったはずやぞと私は一生懸命アルバイトしてるのに働いてんのに半分絡まれるような状態、私何も悪いことしてない、神様おらんのか思ったのに、はい、この人が言うてると、はい、おかしなことやな、はい、でもちょっと笑ってもうた、うん、ね、まああまりのことに、うん、って笑ったんですよ、うん、ほんなんかあのお友達がお亡くなりになったみたいなことで、はい、ああなるほどなるほど、ね、うん、そのもう神様おらんのかと思ったな、あんなええやつがみたいなこと言ってるわけですよ、うん、まあ元ヤンキーといえどもそんな心は腐ってないわけですよ、うん、あ、いい人やなと、うん、それから15分か20分ぐらい経ってからですよ、うん、おいこれって言うから、うん、えってなってパッてこうすいません、お前らお前ら言ったらもう完全に僕らとそのヤンキーの2人しかいないんですよ、うん、あ、もうその無理だ、その辺の店内店員も中にパッて吐けてるから、うん、お前ら言うからパッて見たら完全二人こっち見てるんですよ、ほうほう、えってなって何がみたいな、ちょーこいこらお前らあはぁって言ったら何笑ってんねん、うん、15分前ですよ15分前ね、僕はその時のことやなと思ったんですけど、うん、もうでも何笑ってんねん言うたもう前10分笑ってへんから俺はもう笑ってへんことにしようと思って、うんうん、それはだってその坂も登ればそれは2年前思いっきり笑ってたし、ね、笑った歴史はいろいろあるわけですから笑った時に言われてるもんやと思うふうなことにしようと思って、いや笑ってないですよ、何がすかみたいな、笑っとったやないかお前これ、何笑ってんねんお前、いや笑ってないです、笑っとったやないかお前これ、いやいや笑ってないです、あのね俺連れ死んどんねん、悲しんどんねん、何笑ってんねんお前腹立つのこれ、でまあ
笑った経緯を喋っても余計に薪をくべるようなもんですから、そうですね、ボーってくるわけですから、まあまあ、いや俺は夏らしいんでどのこうのこうので暗い気分になってここ来とんねん、嘘つけよ思って暗い気分で何ハンバーグ作ろうか言ってないんよ反抗の思いはあるけどそれも言われへん、まあまあ言うたらね、お笑い的にね、ツッコむ能力的には僕らの方が勝ってますけども、腕力的に負けてますから、こうやって黙っとこう、うん、腕力はね、いやいやもうでもいやそれはとしばくぞお前これ、うん、いやいやそんなん言われても、うん、なんやお前なんやお前みたいな、僕その下手れ満開なんですけどちょっとこう相方はメガネかけて髪の毛ここまである、うん、ギンガムチェックのシャツ着てファーってしてますから、うん、もう2人のターゲットは僕の方にガッとくるわけですよ、ねえ、あいむこら何笑ってんねんお前、あみたいな、うん、いや僕らも仕事してますんで、仕事やるんか、俺らも何仕事一生懸命やってんねんお前、うん、何しとんねん仕事ってお前しょうもない、まあいや平日の夜中3時に、うん、お前ら若いフラフラしたやつが、うん、こんなファミレスでたむろいやがって、うん、俺ら一生懸命仕事やってる友達もなくなった、うん、俺らは真面目に来てんのにお前らみたいなそのねブラブラしたやつに笑われたないみたいな理論なんですよ、ほんで何やお前こんな平日からブラブラしやがってお前らみたいなやつおるから日本おかしなるんじゃんみたいな、えら言いますね、ほんであすいません何やお前学生か、え違います、何働いてんのか、はい、何してんねん、いやちょっとあの漫才しよう、あ漫才してね吉本か、はい、うん、あれ俺あのしんすけさんと、まあ、ちょっと知り合いでみたいな、うん、まあ、多分一回会ったことあるぐらいやと思うんですけど、まあまあそのレベルでしょ、そっから俺はしんすけ知ってる、うん、吉本のなんか偉いさんとも会ったことあるみたいな話になって言って、うん、お前ええやつやレシート持ってこいって、うん、金払って帰ってきたんですよ、何やからん何がしたいんで、いやもうハンバーグのとこから考えたらもう壇ノ浦へどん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 近づいてて、この意味がわからないです、僕も一回もうわーってなったんですけど、ここ一番髪寄るんですよね、ああいうやつってお前俺どうたらこうたらって店の中で騒いでて、んでまあそれ古本屋さんだったんですけど、みんなビクってなってたんですよ、んでそのちょっと青白い顔した責任者みたいな人がバーって来て、どうなさいましたかって言うたんです、じゃあこいつお前俺のことお前なんか詐欺すんどらみたいなこと言うて、いやもうそれ以上もうやめてください、違うねん、もうみんなこうやって見てるんですよ、もうあいつらってこう落ち前にそういうテクニックあるでしょ、落ち前に注目さすみたいな、ちゃうねん俺はねって見た瞬間こいつに人の道教えトントンって言うたんですようわ一番噛んだあかんところでトントンもうふわーんってちょっとおらんかもしれんけどパンダが浮かんできてはい、いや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 ってなるんですよ、いやもうかっこ悪いですね、いやビビりなんでほんまにあの僕の単車のねとこにこうね座っとるんですよ、うん、ほんでねこうやって座ってて、ほんでここ一人立っとるんですよ、連れがちょって言うてなんかあれやんなと喋ってて、で僕はこっちから帰ってきてファッて見るじゃないですか、うん、でわ俺の単車やってなるんですけど、なりますよね、なんかのいてって言うたらなんかあーとか言われそうやとか、うん、そうなんです、だから、うん、こいつがねこいつにねちょ名物まで待ってくれへんって言うたらこいつがオンって言うんですよ、うん、で僕は離れたところで声にせんとオンって思うんですよ、そこオンって思うんですか、うん、声に聞こえへんからあかんかんって言ってください、だから本当にそういうのにちょっとお前のけやっていうのが言えないんですよね、ビビりなんですかね、あなるほど、でも僕この世界にも入ってもうてるから、うん、何やったらちょっと腕折れるぐらいやったらしばかれてもええかな、その代わりちょっとおもろいエピソードちょうだいやみたいなのもありますね、あ折り方の面白さ、そうです、そうです、だからそのもう腕折れてどっかで8回喋れる話できるんやったら、うん、僕今折れてもええかなと思ってるこれ正直、いやそれはありますね、ねえ芸人やばいんが、うん、だいぶ前に小籔さんからメールいただいて、うん、昨日の夜空いてるんですけど、うん、どっか行きませんかってメールもらったじゃないですか、うん、で僕人間ドック行ってるからあかんと、はい、で今日も胃カメラ抜きたてで来たんですよ、ね、入れて抜かれたてで来たんですよ、ね、ほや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 でしんどかったんですよ、めっちゃ、うん、もうお腹が痛すぎて、うん、しんどいんですけど、あこれ喋れるわとか思ってまわないですか、はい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 、でもうしんどいのに喋れそうなことを探してしまうというか、うん、でまたそういうやつが来るみたいな、うん、ほんでもう寝たら痛いで、トイレ下痢もう何回も何回もそうやったんですよ、ほんで次の日仕事で、まあ、ルミネと浅草花月出てで大阪帰ったんです、で新大阪からタクシー乗って家帰る時ももうダメなんですよ、
もう痛いし、あかっってなるんですね。え、痛いかつすぐ出るですか。もうあのね導火線が短くなりよるんですよ。わかります。そのトイレ行きたくなるのが爆発だとしたら、から導火線こんなもんなんですよ。へえ、もうあかいきないってなって、怖っ。ほんでもう自分でもうあかんと、もうあと言うても3分ぐらいで着くからと、で自分に世帯主やろってこう言い聞かしてね、もうね、世帯主の名前、あんま自覚したことないし、ね、もうあかんやろと、こんなとこであかんと。ほんでもうあのバーンとタクシー出て、ほんでもうマンション行く時もあれなんちゅうんですか、足も言うんですか知らんけど、うん、ホンダのロボットぐらい遅かったわ、もう歩けないんですよ。ほんで僕うち9階やからね、902下のまずもう鍵もあらへんから押して、でピンポンで嫁出てきようって、はいって、もう最後の力振り絞ってですよ、俺って言ったんですよ。嫁に誰って言われたんですよ。ほんでそこでね、俺って尋ねてくるやつが何人かおんのかな思って、ちょっと嫁の浮気疑惑が出てくるわけですけど、そんな時に考えてみて、でももうそんなこと相手せられへんわみたいな。でまあ嫁ね、開けてもらってトイレ行って、でもお腹が痛い、ほんで夜中救急病院に行ったんですよ、お腹が痛い。ほうなかなかですね。ね、ほんでもしんどいじゃないですか、はい、ほんでもうね、なんか症状聞かれて全部看護師さんに言うてるんですよ、はあ、看護師さんに言うて、ほんで、待ってて、ほんで兵頭さんどうぞで入って座って待ってたんですよ。ほんならあの診察室までどうぞ入ったら、もうなんかおっさんの先生がね、僕が座ってんのにね、一個もこっち見んとね、僕のその言うた症状からカルテずっと見てるんです、こうやって、ああもう3分ぐらい腹立つんですよ、その3分が、ああちょっと虫かいみたいな、ああってなって、3分後パッて置いてね、僕の方向いて、どうなさいましたってこういうわけですよ。いや呼んだやんと、ね、でまた一から説明ですよそっから、ね、ほんでとりあえずお腹触るから寝てくださいって寝て、ほんで足三角にしてって言うんですよ、うん、三角ってどういう三角か分からへんやんか。ほんで初めこうなのか分からへんやん、こうなえーってなってて、でやってたらはいここって言われて、ほんでここでも抑えられるわけですよ。ほんで痛い痛い、ここも痛いんかどうか分からないことないですか。例えばここ痛いですかって押された時に、うん、爪の痛さなのか内側から来てる痛さなのか、いやもうその医者が爪立ててること自体がおかしいもう爪はなしで来てほしいですね。もう痛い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 ってなっててのでもとりあえず血抜きましょうって血抜かれて、ほんだら盲腸かもしれん言われて、で盲腸ってやばいですよ、もう10日ぐらい入院しなあかんし、はいはい、ですぐ復帰もわけにもいかないじゃないですか、はいはいはい、うわーってなってて、ほんでもう落ち込んでたんですけど、ここね、落ち込んでる僕が笑ってまうような理由でいろんな人来るんですね、うん、あの言うたら僕は点滴打たれて寝てるんですベッドで、はい、でも横では診察がずっと続いてるわけですよ、はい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 、しんどいな、あんなんだって、うんうん、どうだこうだらって、であのベスト3があってね僕の中でその点滴打ってもうてる間、うん、こっち診察してる人、うん、いっぱいおった中のベスト3出来上がってるんですよ、うんうん、一枚隔てて聞こえてきた声で第3位わし新型でしたろって言い続けるおっさんだったんですよ。でね、ちゃう言うてんのにね、新型気付けなきませんけども違うと、いやんなことない、わし新型でしたろっていうのが3位やったんですよ。いやそれ3位ってなかなかですよね。2位はえげつなかったんがおばあさんやみたいなんですけど、はい、夜、はい、足のここの右の小指を痛打したんですって、どっかで、はあ、でガンって打った瞬間左耳が聞こえにくくなったっていうことだったんだ。いやすごいなと、年いったらリンクするかとまあまあ足はいろんなところにつながってる、いますね反射があるから。でそれが2位やったんですよ、うん、で1位はね普通の兄ちゃんの声やったんですけど、先生がねどうなさいましたっていう話しとったら、バナナ4本食べ過ぎですかって聞こえてくるんですよ。いやもうね知らんと、俺はね俺関係ないけども知らんと、他にしんどい人いっぱいおんねんね。で晩ご飯もがっちり食べました、その後バナナ4本食べたんですけども、バナナ4本食べ過ぎですかってずっと言うとるんですよ。で一番悪いのが先生の診断やったんですけど、個人差っていうので分かれていったんですけど、ありがとうございましたって言うてそれは個人差やろみたいな。それ内科、内科なんですか。内科です、ほとんど内科です。なんかもう、ごっちゃにがいっぱい来るわけですよ。バナナ4本食べ過ぎですか。それは個人差ですよね。個人差です。個人差ですよね。そうやって言うて、ありがとうございましたって言うてくる。周りでちゃんとした大人おれへんかったやつですよ。もうね、すごいですね。そこでね、病院は。一応盲腸じゃなかったんですよ。何やったんですよ、結局。あのね、
経出炎とか言って経出炎なんかあるんですよね。なんか大腸に大腸のところにポコポコって部屋みたいにできてるんですって、はいはい、でその部屋みたいなところってあの風船長い風船をギュッてやったみたいにねじったりして薄なるじゃないですか、うん、そういうのがあるんですって。でそこが荒れるとあの痛くなる、うん、のでそれちゃうかと、うん、ほんでねとりあえず大腸の菌を取りたいから、うん、あのこれで菌取ってきてって言われて渡されたのがこう先端は普通の綿棒なんですけど、うん、長さこれぐらいあるんですよね。ほんでねそれ持ってね僕トイレ行ったんですよ。ほんでねバンってこっちと入ってからねどこまで入れんねやろ確かに分からんでしょ、はい、でなんかより奥まで見てほしいっていう心境になるわけですよいやまあ痛いですから。でね自分でね何も塗ってへんのに入れるって結構なもんなんですよ。いやそんな経験もなかなかないですよね。ほんでグーグー言って一応ね頑張ってね3分の1ぐらいまで入れてみたんですよ、うん、ほんならねもうそうなったらねどうしていいか分からなくなってくるんですね、うん、なんかやってしまった感もあるし、うん、これ引き戻せへんしみたいなんで。いや引き戻せなんかもうこの前でどうするんですよ。分からんようになって、うん、ほっと見たらご気分が悪い方押してくださいみたいなオレンジのボタンがあったんですよ。で気分は悪ないけどどこに着地していいかわからんと、うん、で押したんですね。押したんか押したんすか、ねうん、ほんならね先の看護師さんがビャーって来はってねそのトイレの向こうで どうしました与藤さん気分悪なりましたって言われたからいや違うんですと頑張って3分の1を入れましたって言った瞬間にドアの向こうからキャッって悲鳴が来たんですそこであ3分の1入れたらあかんねやお前で次引く時にねこれはリンクしてる思うんですけど思いっきり抜こう思って持ってクッて引いたらここがねうんってこうあれはリンクしてますよね。してないです。いやあれはリンクしてると思いますよ。抜いた瞬間無意識にうんってリンクしてないです。リンクしてないですか。関係ないでしょそれは。よくわからないですけども、もうむちゃくちゃやったんですよこの何週間。ほんでも人間ドック入ろう思って、はあ、はい。でどうでした。もうだまだ結果出ないんですけど。ああそうかそうかそうか。 MRI って取ったことあります。ありますあります。あれえげつないですね。輪切りのやつですよね、うん、音がお音えぐなかったですか。いや僕1年ちょっと前やったんでもう忘れましたけどね。 CT じゃないですよね。 MRI ですよね。 MRI ですかね。ああ CT やったかな。どっちかダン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 ワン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 って。すいません。あほんと CT なんかな。まあ小籔さん CT やわ、MRI 取った方います。あの、下ろしてください。で、今から言う僕の音がお手立て上げてもらえます。なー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 わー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 なー。あ、なるほど、追ってますわ。でも半分ぐらいですよ。えげつないですよ、あの、もうね、あれで耐えられへんようになって、で、細いとこに入れられるんですね。ほんで、頭取るって。ほんで、耳栓をね、こう、まずあのズボって入れられて、はい、で、その上からまたグッグッグッって入れられて、ほんで、またこんなね固定されるようなんで寝さされるんですよ、うん、でここにまた綿みたいな入れられてね、もう動けないんですよ。ほんでおーんと入ってそんだけしててもなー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 って言うんですね。ほんでうるさいわ、もう20分ぐらい入っとかなあかんんですよ。まあまあ地獄なんですね、うん、ほんでもう思ってもうしんどいわ思って、何分に終わりますってここにね、うん、カウントダウンありゃまたそこに目指していけるけど、はい、いつ引かれるかわからんし、ほんでトレバーってなったんです。ほんでもう終わった思ったらもう一回ですと。で次はあの膀胱あたりを取りますからと。あ、分かりました。で今回はその輪っかの中に先はこう入れてたんですね、うんうん、あの顔を、はい、だからダーダーダーって耳で言ってますけど、次は反対に入りますと、うん、ここに輪っかだと、はいはい、だからあのいいもんありますからって言ってヘッドホンね持ってきて、ね、これで音楽聴いてリラックスしてくださいって言うて、うんうん、なんか楽しみやんか、うん、何が流れてくるのかなって、うんうんうん、なんかヒットチャート、はいはいはい、ベスト20ぐらいが、はい、いいです ね, ね流れてくるのかなと思ったらね、はいはい、ほんまにねホテル着いた瞬間テレビつけたみたいなね、あんな音あるじゃないですか、ホテル紹介みたいなポップな音楽あれティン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 これ何分あんねん思ってだいたい歌謡曲やったら 5,、ね、5分ぐらいやから、はい、これ4曲いったらいけるかな思うんが、はい、ティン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 このホテルはみたいな、なんか始まるんかなみたいなそれが中段までティテンって止まって、はい、次何やろみたいなティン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 、それエンドですよそんなもんね聞かされてもしゃあないやん。さっきのあの兵藤さんが俺って言ったん、うん、
に思い出して、まあ、これ伝わらないですけど、まあ、久々涙出るぐらい笑ったんですけど、レーザーラモンと僕、まあ、何ですか、ビッグポルノというね、下ネタラップのグループ組んでるんですよ、はいはいはい、それの打ち合わせをルミネでやってたんですね、で今度の歌は何にするかと、まあ、言えば、おっぱいの歌とかお尻の歌とか、もっとこう言えない歌とか、そういうのも作ってきたんですけど、だんだんこのねネタがなくなってきたんですよ、題材となる下ネタが、うん、どうするかみたいなことを話し合ってる時にこう歌詞作ったりこう喋ってたらお腹空いたなと、なお蕎麦取ろうかみたいなこと言って、で僕はなんか野菜天丼とざる蕎麦、で HG はざる蕎麦だけ、で RG はカツ丼となんかミニ蕎麦みたいな頼んだ、でバーで食うてて、バーだったらあのね食べガーって食べすぎて、早く食べる人はあるんか分からないですけど、ガーって食べすぎたらいっぱいになりすぎて、ここの喉通るときにあって痛みが出てくる、あるでしょ、あります、ここで水飲んであってなるときあるじゃないですか、流し込むやつね、それって昔からあるでしょ、それが最近 HG は最近なりだしたらしいんですよ、あそれを、はい、このまあ30超えてから最近なりだしたらしい、でもそれ僕知らんかったから、バーって食うてたら HG がこうあっって言いますよ、でっかい顔出してどないしてん、どないしてん、痛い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 って言って、それ僕からしたら慣れてるから別に水飲んだらええやんなんですけど、もうそいつ焦ってるんですよ、3回目ぐらいから、なるほどなるほど、パニってるんですよ、はいはいはい、ほんでってなるから RG もってなってて、でちょっとここ痛い痛い痛い、なんでやねん、なんか痛いんですって言うから、いやそれは多分まあバーッと食べ過ぎたからちゃうんかって、いや水飲め水飲めで RG が心配してお前何食うてんって言ったら HG がそばって言う、何食うてんって言うのもおかしいし、みんなで食べてるから分かるやん、もうみんなで出まして、何食うてんっていう食うてるもん目の前なのに RG 混ぜて何食うてんお前そばって力を振り絞って、でっかい体したやつがそばって水の中僕腹ちぎれるぐらい笑いました、ね、お前の喉の痛みより俺の腹の痛さの方がでかいわ、ようあることじゃ、青いおもろいっすね、それはですよね、僕もあの人間ドック、昔行かせていただいた時に、あ行ったんや、はい、やっぱり家族を持つ者としてね、なんか今までは別になんかこう高校とか二十歳ぐらいの時になったら、はい、もう女も50ぐらいで死んでもええわとか言うてたじゃないですか、うん、でもやっぱりこう娘ができると、なんか孫の顔も見たいなとか、この娘がなんか、ね、22、23の時に東京で一人暮らししたいなパパとか言われたら、しゃあないなとか、でも家賃とか出してあげたいじゃないですか、はいはいはい、やっぱり健康やないとやばいなと思うんですよ、はい、で今39でね、大河しんどいんですよ、ね、もうほんまね体がね、シャキッてする時ってないんですよ、僕みんなに言われてるんですけど365日中360日しんどいんですよ、ね、あと5日普通なんですよ、ね、だから元気な時がないんですね、でやっぱり年老いていくじゃないですか、それは子供の 面倒ね、そのなんていうんですかね、見てまあ、僕と知れたらいいですよ、見てもらわなあかんなったら大変じゃないですか、まあその娘というかその子供が、お金持ちかどうか分かんないですからね、健康が大事だとか、親のありがたみが分かるとか、なんか苦労はした方がええとか、まあ、完全おっさんになってきたの言うんですけど、まあそのおっさん一人のおっさんが言ってることなんで大体もう訳分からんことですよ、まあ、こんなもんお前あらんやんかほんまどすき回しちゃったんやねんとか言うじゃないですか、まあ、阪神でね、阪神で荒井選手が、まあ、素晴らしい選手ですよ、僕も大好きですけど、テレビ中華料理屋とかで見てたら荒井もあかんなみたいなノーアウトでね満塁ゲッツーした時、こんなもんあれなんか芝居だったよね、こんなもん芝居だって打たれへんもん打たれへんし芝居返される前みたいな時もあるんですけど、まあでもそのやっぱりおっさん一人の言うことはわけわからんすけど、おっさんたちおばはんたちが言うてた、みんなが言うてることはやっぱ素晴らしいこと多いですよやっぱりね、いやそうですね、だからそうなってきたんかなというまあわけのわからんまとめですけども、いやいやいやさあここでちょっとさお遊びをいつもやってますけども、はい、じゃあカードの方入れていただいてよろしいですか、お願いします、あらららららら
これは揚げ揚げ芸人カナリアの料理じゃないですか。なあ、ほんまに僕、知らなかったんですけど、はい、今回ほんま失礼なんですけど、はい、カナリアってびっくりするぐらい人気あるんでしょ。ねえ、いや、僕も聞きますよ、ね、まあ、はい、あの兵藤さんよりは人気がそうやろな、俺こんな時代なかったもん、うん、駆け抜けたかったわ、こんな時代俺。だってジャケットとカーディガンの間のもんを羽織ろうなんて僕ら思ったことないですからすごいな、やっぱりボンなん、あれですよね、大阪で、うん、よう、ね、役をやったりとか、はい、あ、そうですね、家、ケーキ屋さんでしたっけ。そうなんですよ、実家がケーキ屋、ね、はい、ケーキ屋ボストンって言うんですよ、うん、なんで笑ってまうんですかね、ボストンっていう名前ってそうです、だってある場所がほんまにあの下町バリバリの昭和町の交差点のところで、ね、そうなんですよ、昭和町平成の時代に名前変えよっていういや、でも本当にこちら、はい、持ってきていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。前説をしてくれた、よろしくお願いします。ありがとう。この赤と緑の2種類のカード、赤のカードには時代の指定が、緑のカードには人物の指定が、ここからはこの2つのカードを引いて指定された時代人物の話をするというコーナーです。やってみますか、早速。はいはい、この辺どれでもいいですけどね。はい、こちらです。高校生の時好きな人の話。いや、おーって言うようなすらしてませんよ。聞きたくもないでしょ、そんなに。ジャニーズであるとか、いや、ほんまに小田切のジョーであるとかノーリアそういうことであれば、うん、おーですけど、うん、僕大体あのね、高校の時まあまあ週5ぐらいでマックスあのコンパみたいなしてたんですよ。え、高校の時。今でこそ高校生同士になったら女の子は喋りますやん、うん、僕らの時代女の子なんか全然喋らなかったですもん。まあそうですね、基本9割の女の子は初対の男と絶対もう打ち解けんのに35分ぐらいかかってましたね。いや、ほんまそうや思いますよ。だからほんまにバーって、うん、まあお気に召さないのはわかるけど、うん、パンって座った時点でもうずっとこうですよ。で、僕の友達の女の子とはまあね、まずこっからこう喋ってこうするじゃないですか、うん、名前はとか言ったら、なもうずっとでこう友達の女の子とばっかり喋ってずっとこうです。それをこっち向かすんがむっちゃ好きやったんですよ。あ、だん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 ここ冷やかして。だから僕のこと好きとかじゃなくて、他の高校の時の友達とか言ったら、もう昨日紹介、まあコンパのこと紹介してたんですけど、うん、紹介っても女全然喋れなかったから、全然女かったなんやねあれ、向こうから紹介して言うてきたのに、なんやねあれ、ほんま思んなかったわ。だからもうほんま1時間ぐらいでもう帰ったってとか言うてるんですよ、うん、それを僕が言ったらこう、あれどこ住んでんのみたいな、うん、あっち、とか恥ずかしさのあまりそんなこと言うんですよ。なるなる、名前はとかありますみたいな、ほんまもう新劇で見たことあるようなこと平気で言うんですよ、うん、とか、うん、言いたくないとか、うん、ね、趣味はなんなんとか、休みの日何してんのとか聞くと、わからんとか、うん、みたいな、そんなとこから恋愛なんて始まると思ってんのみたいな、うん、いやけど、あ、そうみたいな、嘘やんとか、ほんならまあどこ住んでんのとか、まあベタなことですけど、まあどこ住んでんの、まあ例えばさっきの昭和町、え、昭和町、こいつ昭和町、昭和町の何丁目、二丁目、え、こいつ二丁目みたいな、ほんで嘘やんとか、え、どこどこ、え、ど、あの昭和町の駅からどうやって行くん、駅降りて、あの宝船のところを左曲がどうみたいな言ったら、最初こうやってるやつも宝船のところ、え、嘘やん、そんなあみたいになってきて、だんだんもう最後の辺にはノリノリなんですよ。マジ出した話もう団地の上のってこないするそうりゃそうりゃ言い出すんですよ。その時に、あ、よかったな、ほんだその女の子も、後日ね僕の友達を介してあんな楽しい紹介は初めてやったと、うん、ね、面白かったとかいうのを聞いたら、あ、
みたいな、まあ、そこで仕事だからずっとその何ですかね、彼女を見つけるためにコンパをしてたわけじゃなくて、だから三三とかあったらもうこっちの三人先笑かすんですよ、バーって、うん、ほんで笑うたのと、ほんでああもうこんな紹介やったらよかったわ、ほんま今までの紹介私嫌いやったけど、うん、こんなに面白いんやったらもうほんま今日はおもろかったみたいな言うた瞬間、よっしゃ席替えやってなってバーって向こうこっち来さすんですよ。ほんで次またバー喋って、うん、もう6人とも全員笑ったなと、うん、ほんならもうええわみたいな、みんな喋ってくれみたいな、僕はもうすごいですね、はい、でもう一人だけなんか好きな女の子ができましてですね、高1ぐらいの時ですかね、はいはい、その時に15対15ぐらいであったんですよ。いやもうなんかすごい規模でやってますね。それはまあそこの女子校の文化祭やったと、うん、ほんでいっぱいで来てくれと、ほんで15人ぐらい行けると、うん、ほんで向こうも15人呼ぶわみたいなことで、うん、15対15みたいな、うん、ならその時にこうパーって見たらむっちゃ可愛い子とか、まあやっぱ僕らの中であの子が1やなとあの子が2やなみたいなこう話になるわけですよ、うん、だからみんなの総評でのランキングベスト5までできるんですよ、15人おるから、はいはいはい、うん、でも僕はその5位ランキング入ってるわけじゃない子が好きやったんですよ、ちょっとポテッとして、はい、でも僕は好きやし、うん、あの子が可愛い、なら僕その時めっちゃこう今まではただ盛り上げて僕が面白いと思われたいとか、うん、この潤滑に生かしたいと思ってるからまあ喋ってるけど心から喋ってないじゃないですか、うん、モテようとしてないから、うん、でもその子がおるからめっちゃいつもよりそりゃそりゃ言うわけですよ、いつもよりまあ倍モテるわけですよ、ね、うん、周りがね男も喋らへんから、うん、ならナンバーワンからナンバーファイブのうちの3人ぐらいが僕のことはいいとこんな顔面しながらも、うん、ね、うん、言うたんすよ、でも僕はその子が良かった、なんだ周りからえーみたいな、お前何考えてんのほんでいやいやあの子はめっちゃ可愛い、中身が可愛い、うん、でもええ子やみたいな、俺はもうあの子がいる、ほんならその子が仕切ってたんですよ、うん、僕の友達の友達だったから、うん、ほんならまあみんなこっち来てとか、うんうん、誰がいいか言ってなみたいなことを言うてるんですけど、うん、だその子らは僕のことがええって言うてるけど僕はこの子が好きやから、うん、この子に言うてもいやそんなんなんか私が仕切ってんのにそんなん、うん、あんた一番人気やのに、うん、その私行ったらそんなんとか、うん、なってこのせめぎ合い、うん、な花って呼ばれるやつがおったんですよ、もう小花の輪郭がピンスバタってんのかっていうぐらいピッカーしてたんです、わかりますわかります、花も僕のことがいいってなって、でも花はすごい権力持ってたんですよ、うん、ほんだら小籔くんがええわ小籔くんがええわってめっちゃ言うんですよ、うん、花が僕はせめてこの子が無理でも、うん、花じゃないそのベスト5のうちの誰かだったらええわけじゃないですか、はいはいはい、一番大事よここ、うん、でも第二志望もそれは素晴らしい、うん、でも花がもうグイグイ来るわけですよ、花グイグイ来ますか、まあ、僕の女の子に一番嫌いの嫌いのにしたのは花なんですよ、だ花にむっちゃもうその女子校の中ではもうめっちゃ文句言われてあんだーみたいな小籔くんそのしきっときながらそんなんすんのあんたせこいでみたいな安いよ安いよみたいな感じで言うわけですよ、ね、ほんで僕なかなかわ難しいなみたいな、ほんで男の方にも言って結局うまいこと付き合うことができたんですけども、はいはいはい、ただその子もデートすると、うん、なった時にもう女子校の服がすごい似合ってたんですよ、はいはい、私服になったらむっちゃダサかったんですよどういう服装なんですか、もうね超えてんのにパツパツ中のパツパツのパーカー着てくるんですよ七分丈の今やったら七分丈もおしゃれなんですかねでもその当時は七分丈なんで斬新中の斬新すぎて見たことない、意味が分からない、しかも下から白のロンティーが出てるんですよ、はい、ここにポパイって書いてあるんですよでジーパンもなんかパツパツで真っ白のスニーカーやったんです、うん、でうわっと思ったんですけど、僕はもう中身が好きやと思って何回か付き合ったんですけど、まあ自然消滅ってことですね、兵藤さんも好きな、僕は中学の時野球部やったんでもうそういう恋愛とかもなくて、うん、で連れが付き合いだした時とかはデート初デートついていったりするんですよ、うん、もうなんかサングラスかけて、うん、で頭丸坊主でもうバレバレでね、うん、でそのまま映画館に入られてキッカー工事の夕方チャンス見に行ってそれをサングラスかけながら見ながら全然見えへんなとか言いながらあだからそれはもうつけていったんです、つけていったんです、だからおぼこかったんでしょうね、ほんで中3の卒業式の時にちょっとええなって思ってる子になんか話して付き合おうかってなって、そっから10年付き合ったんです僕、10年間だから恋愛をみんなが恋愛の達人になっていく試合をいっぱい積み重ねてる時期に僕10年付き合ってたから、で別に浮気することもなかったんで、
もう送って中の送ってになるわけですよ、ね、なるほど。ほんでしょぼい恋愛じゃないですか、うん、中学高校って、うん、それが25ぐらいまでそれが引っ張ってくるわけですよね、うん、そやからお前男と喋んなよとか、あそういうしょぼいことになってくるわけですよ。あ25でこの面下げてそのこと言う、そうなんですよ、お恥ずかしいこの顔で。まあそれしゃあないです、でも今の話聞いてたらそれしゃあないですよ。あのね、僕ら特別だと思うんですけど、あのまず僕がね高校なんで半笑いなんですか。おもろいですよ、おもろいですよ。あのね、はい、高校まあ入るわけですよね、僕普通科、僕は女子校なんですよ、うん、ね、ほんならまあバイト先とか男おったら、お前男と喋んなよってこう言うわけですよ、ね、僕一回それでバイト辞めさせたことあるんです、その子もう今申し訳ないわ、ローソンでバイトしてはったんですよ。ほんでね、僕ローソン行ったんですよ、バイトしてるかなと思ったらおらへんかって、あれ今日バイト入ってる思うのにってね、でその前までにねバイトの男と喋ってへんかって言ったら喋ってへんって言って、今考えたら、うん、男とね店員さんと喋れへんと仕事が成立するわけがないんですよ、ただ喋ってへんやろな、喋ってないって言うから、ほんで見に行ったんですね、その、うん、まあ買いに、うん、いないんですよ、うん、ってなって、すいませんまあこのなんとかとか入ってる思うんですけど、で僕全然コンビニのシステム知らないんですけど、ヘルプで、うん、なんか違う店に今日は行ってもらいました、あそうなんですか、でびっくりさせたろう思って、でそのローソンの前行ったら、もうねあんな笑顔見たことないぐらい男と喋って笑ってるんですね。でバーンと入って行ったら、もう顔僕の顔見てキーンってなって、でお前も喋ってたよ、やめろ仕事やめろって言って、はいもう脱げそれって言って、でその場で脱がして、給料俺が給料いりませんって言って連れて行ったわけですよね、はあ、悪いやつなんですよ。いやいやいや、これはもう五分五分ですよね。ほんで部屋に吉川晃司のポスター貼ってたら外せって言ったんです。俺と吉川晃司どっちがやねん。吉川晃司ですよ。それは吉川晃司ですよ。それはほんなら19になって僕今度吉本入りますよね、うん、ほんなら向こうは普通に働き出しますよね。ほんなら僕の仕事が嫌がるわけですよ。だからやり返しじゃないですけど、うん、あんたそんなんあれちゃん、うん、女の子と喋るんちゃん、ファンの子から手紙もらうんちゃん、でね俺はもらってないねんと、うん、ね絶対嘘やって、ほんまにモテなかったんで、ほんまにモテないからモテへん言うてんのに、いや人気今2丁目劇場すごいから、うん、そんなんあれやわ。でそんなモテないのにね、モテる言われても嫌じゃないですか。でそんなやり取りがずっとあったらギクシャクしてくるわけですよ、はいはい、もう毎日家行ってましたから、うん、そう10年間ほとんど向こうの家に、はいはいはい、わーってなったら、ある日だから10年後25ぐらいの時ですかね、もう別れたいって言われて、うん、でまたまた思ったんですけど、いやもうほんまに別れたいと、えなんでって言って、いや男ってだからさっきの話じゃないです、同化せんずっと女の人はこの辺から知らしてんのに、でドーンってなったとこに男が爆発したって、爆発しか見てへんから動画さんが分からない、分からへんから、うん、いやそんな言わんといてやって言うてもピシッて、もういやもう嫌やからって、でその、まあ、芸人入って売れてなかったんで、そのお金をね、その2人でご飯食べに行ったりとかしたら、なんかねご飯ちょっとだけ貸しといてとか、うん、ガソリンドライブ行く時にお金ないからちょっと貸しといてっていう、まあそれじゃないですよ、僕だってそういうことありましたからね。それがねどうやら14万ぐらいになってたんですよ、うん、でねそれを返してくれと、うん、はぁってなって、で僕その一括妖怪さんと、で1万円ずつでええから、で振り込むけど振り込み先聞いてね、もうね今まで付き合ってた人の振り込み先聞くほど辛いもんないですよ、ね、でそれ聞いてね、で1万円ずつね、入れてたんです。で一口メモいうのがあるからね、で僕そういうシステムわからない、銀行の人にね、これ好きな一口メモ言えるんですかって言うたんですよ。ほんで、いやそれはえなんかあるんですかから、あのもし入れるんやったら俺その愛飯食うたって入れてもらっていいですかと。それをね入れたいんです。こすいな。上無理です言われて、そうですよ。ほんでも1万円ずつ1万円ずつ1万円ずつ、で最後に1万円入れた時に手紙書いたんです、うん、関西ですよね、関西ですね、あのもし何かあったら、あの携帯も持ったので何かあったら困ったことがあったら連絡くださいみたいな人が送ったんですけど、男だけですねそんな思ってんのは。向こうは何の連絡もなかったですわ。いやでもその、まあ、別れ際は本当にあのその女の方と何を考えてはったんか分かんないし、どれだけ腹立つことがあったんか分かんないですけど、うん、でもそのローソンを辞めさすんは、うん、なんかすごいこう胸がギューってなりますね。
僕はその女の人がへーみたいな引いたみたいな感じにおっしゃいましたけど、僕はすごいまあ半ば素敵な話というか、その女の人も脱いでやめるっていうのはいいことやと思いますよ、このルックスじゃなかったらね。だからこれが小説やったら僕すごい泣いたら半泣きになるかなっていうぐらい切ない話です。ただここにおるんがもうこの小錦まがいのまがいってまがいやからちょっとこう悲しさも半減ですけど、すごいいい話だと僕は思います。確かに楽しい10年間でしたけどね、今思えば。もういろいろそんな素敵な話あるんですね。でも気強かったですよ。あ、そうですか。もう手僕初めてあげましたから、女の人に。僕はあの兵藤さんが、うん、あかんね、あれはもうね自然に出んねん、腹立ちすぎて。もう立ちすぎて。何で腹立つんですか、人と男と喋りすぎてですか。いや、喋りすぎてわーってならへんないんですけど、なんか喧嘩になってダダーって言うてきたから、わーってなって、うわー言い合いになって、もう自然ですよね。パーン叩いてもって、あ、叩いてもった言った瞬間、バーン向こうなって、やったなこらー言われて、なんでブワーカーン蹴られて、僕あれだなって言って、自然や自然やってわけのわからんこと言うて、わからんやったいいお話ですね。じゃあ続いて、はい、まあね、お夏休み、自分の話、夏休みの自分の話、夏休み、まあこの間、うん、あの小籔ソニックというね、うん、あのイベントがありまして、それがまあ僕にとっての夏休みというか1年の、赤落としですよ。本当にすごいですもんね。何ですかね、サマーソニックっていうのがあるじゃないですか、うん、それに僕らあのビッグポルノでさっきも言った下ネタラップやってたんですけど、うん、そこだんだんこうみんなにいいなっていう、金玉の歌がすごいいいっていうふうに、ね、みんな言われだしたんですよ、はい、音楽業界の人にも、あの歌いいよねみたいなこと言われるようになったから、ほんじゃサマソニ出たいとか出たいなと思ったら大阪にもあると、サマソニ大阪だと、ほんなら大阪やって出してよと、東京やったらなんか僕らも知名度ないけど笑かすがな、シンディーローパーとかよりそれは笑かすで、俺ら頼むわ、笑いを任しとけて、でお願いね、いろいろかしたんですけど無理やったんですよ。なんじゃサマソニおるらいその可愛いよ大阪ではシンディーローパーと俺ら3人どっち笑かすって俺らやんけとか、別に笑かす大会じゃないですからねね、でまあその居酒屋で RG と飲んでてね、なんちゅうサマソニ俺らでしょうもないの、お前この先売れてもサマソニ絶対出んなよ、俺も出えへんよ、で HG の向いた時はお前出んなよサマソニ、なんかあんなもんなんじゃサマソニ潰したるかサマソニ俺ら、まあ小屋ソニやったるか小屋ソニとか、まあ、ボケでね、まあ、そんな居酒屋で会話をしてたら、あれ小屋さんミュージシャンの知り合い多いから小屋さんにできるんちゃいますって、うん、おい言うたって、その時まあまあ僕からしたらすあれなんですけど、スチャダラパーさんとあと曽我部圭一さんっていうね、僕ずっとサニーデイサービスっていう番組を好きだったんです、その方々とまあちょっとメールぐらいやらせていただくぐらいだったんで、あれほんまやんだこの人ら読んで、あと野生爆弾のバンドとか、うん、で俺らであれ小屋さんにできるなみたいな、一、うん、回でもお願いしてみようか、いやでもなとかってスチャダラさんに言ったら、小屋ブソニックみたいな、俺たちが出なきゃ始まらないっしょみたいな、いやかっこいいっすね、いやいいっすよ、あれだんす、いいよいいよ、じゃあいいよか、出たい出たいみたいな、うん、あそういうもんなんやと、いやすいませんあれだんす、あの人らほんまええ人なんですよ、坊主さんってね、ほんま坊さんみたいな性格してるんですよ、いやほんま名前っぽい、ほんまにめっちゃあんなね、めっちゃええ人なん、チェケラー言うてますけど、はい、ほんますごいいい人なんですよ、はいはい、まあ去年ですかやらせていただいて、はい、で今年ってなる間に本当にもういろんな人が、僕からビッグアーティストに言うのっておこがましいじゃないですか、なんか、はいはい、小屋ソニ小屋部のソニック出るのに出てくれますかって、いや、ま、面識もないのに言うの、じゃあサマソニの答えを持って話進んでいく恐れもありますから、これ続いたらえ小屋ソニみたいなだからもともと知り合いか向こうから言うてきてくれたかという2点なんですけど、はい、その1年間の間にもチャラね、おそしてエゴラッピー、ね、キョンキョン言ってきていただいて、なんだホフ・ディランさんとかソフェさんとかイー・ディキングさんとかなっても今年ドンとできたんですけど、はいはい、そのすごい人が出てくるようになったから、もう順番決めるのが僕も決めてるんですけど、むちゃくちゃなるんですよ、うん、だ夕方以降なんて僕プリンっていう歌出してるんですけど、うん、僕歌って次エゴラッピーですよ、うん、ほんでスチャダラパーですよ、うん、チャラ出てきて、うん、ダイアンの漫才ですよいやもうちょっとテンパってるんじゃないですか、夕方ものすごい火落ちてきて、うん、海側やったんですよ、うん、海沿い西側がバーって火進んできて、むっちゃオレンジ色になってるところで、うん、もう妖精のようなチャラの歌声、うん、
チャラがファー歌ってわーはけた後ダイアン2人出てきて漫才その後キリンが出てきて笑い飯漫才やってその後キョンキョン出てくるんですよ。めちゃくちゃやってたって何の空間やねんっていう。でも小屋曽根ねならではですよね。いやほんでもうキョンキョンと島木ジョージが絡んで島木の頭をキョンキョンが張り倒し、それが大阪の新聞のね、東新聞バーってなったりとか、いやほんまにあの素敵なソニック、これは夏休みですけどね。キーええんすねミュージシャンの人って。キーええんすよ。ね。でまたキーええ人しかそれはね小屋曽根出ないですよ。実力は素晴らしいけどキー変な人しか出ないですよこれ。キョンキョンっていうまあ僕は青春時代の人じゃないですか。言うたら、うん、どんな人なんですか。それがもうねあの、まあ、映画ご一緒させてもらったんですよ、うんうん、何年か前にで、その小屋曽根をやった3ヶ月後ぐらいに大阪の番組で映画の宣伝に来られてよう若手が映画出されるんですよねみたいなのに行くのに僕やったんですよ、うん、で、あキョンキョン僕のこと覚えてくれてますかねみたいなカメラで言ってバッて開けたらどうもーみたいな言ったらいやお久しぶりみたいな、うん、キョンキョン言ってくれてあのキョンキョンが僕に向かってお久しぶりみたいなまああるじゃないですかみたいな大阪ならではの番組、まあまあまあ、ちょっとカメラ向かってみたいとかねそれでカメラ止まったら、はい、あのいやお久しぶりですねみたいないやいやそんなあの滑らない話で私のお話したでしょみたいな、うん、あいやすいませんあの私見てなかったんだけどもとんでもなくメールがバーって来て、うん、あんたの話されてるよみたいなことになって、うん、後からあのビデオもらってみたら あの話だみたいなことになって、うん、あそれはすいませんあのところで小籔ソニックってやったんでしょうって言うから、うん、え何したんですかいやあの今年小籔ソニックあった前の時に大阪おってこう雑誌見たらあるから、うん、そんなんだったらもう小籔ソニック出たかったとか言ってたのよ、うん、そんなもったいないもったいないあの来年出してよってなってってなって、うん、すごいキョンキョンが出しててみたいな変わった人やな思ていやいやいや出てくれる言うけど僕がヤブヤブやったら、うん、そんな出ようと思わないですもんヤブヤブでヤブ2書かないでしょヤブヤブ誰が呼ぶんですかいやまあ、それぐらいのね元アイドルで大女優になりやぶやぶちゃん青春の1ページでって言われてるようななってねしてたら本当にあのそれ出ないですもんそれを降りてきて小籔がやるなら出てやろうかという心意気すごいなほんで今年の小籔の前の日に下皿さんとリハの終わりにご飯食べようかってなってたんですよ、うん、ほんならキョンキョンも来はるってなって来たんですよ、うん、で喋ってたらもう久々やしちょっとえみたいになったらこう個室のところでみんな食べてたんですけど大女優じゃないですか、うん、でも気遣いの視野の広さ、うん、中田秀張りというかいやもうこの辺まで近いやろいやほんまノールックでおかわりどうみたいなノールックでおかわりどうみたいないやもうすごいですよだからこの人ほんまに僕今まで会うた中で一番気付くなというかそれかあおかわりどうですかとかそんなんじゃなくて、うん、あ飲みたいんじゃないの飲んだらとかいうその恐縮させへん感じやけど全てこう気使ってるみたいなでだんだんね今言ったらキョンキョン出たんですよってなって兵藤さんとかってえキョンキョンって言うじゃないですか、うん、僕まあぶっちゃけその小休みの前の日も飲んだしその晩も朝まで一緒に飲んだから、うん、ちょっとキョンキョンの価値が慣れてくるというか、うん、キョンキョン免疫がついてきたみたいな映画の時も24日ぐらい一緒にご飯食べてたんですけど、うん、最初はもう声聞いただけでハッってなるじゃないですか、うん本読む時にキョンキョンがパッてストセリフ読んだだけでってなるし、うん、ほんでずっと僕24日間、徳之島のホテルで西田敏行、吉岡秀隆、キョンキョン、僕で一つの鍋とか食ってたんですよすごいなほんでこう1時間半ぐらいご飯食べるんですけどこう最初4人で喋ってるじゃん、うん、だんだんこうなってくるんですよこうあるから、うん、ほんでこう喋ってたらまあキョンキョン失礼な話なんですけど僕とこう、うん、座敷でこう喋ってるじゃないですか、うん、ほんで僕が喋ることによう笑ってくれはるんですよ、うん、ほんでこうねあはははは言って僕の膝に手置くんですよ、うん、それだけでも大体キョンキョンってなるじゃないですかいやいやそらねで僕がご飯食べ終わって、うん、空になったこっちのなんか取ろうとしてたらよそいでくれてたりとかいやいや空の瓶のコップがこうあったりとかしたらトクトクトクみたいないやいやあなたキョンキョンですよみたいな、うん、でもそれが毎日だからだんだん慣れてくるんですよアホなってくるんだ僕も、うん、ちょうど仕事もいい感じで慣れてきたなと思った時にいやあの部屋帰って、うん、あ明日撮影休みやしじゃあどうしようあ本読もうかなと思ったらその時角川か新潮かなんか小説持ってたんですけどパッと見たら帯のところにキョンキョンがこなして小説持ってるんですよ、うん、帯にわーっと思ってやっぱキョンキョンはさっきまで普通に喋ってた綺麗なお姉さん楽しいお姉さんがやっぱタレントキョンキョンやって思うからあまあ、こんなあかん読んだあかんわもうテレビ見ようとパッてつけたら午後の紅茶の CM やってあかんやっぱこれこの人ビッグスターやあかんあかんもう風呂入って寝よう思ったらスーパーマイルドシャンプーとかのキョンキョン映ってたいや
どこにでもおるんだよ。でもそれぐらいだからギャップがテレビで見てるというかすごいステータスなのキョンキョンと実際おる気遣いのお姉さんの差が激しすぎてなんか僕こっちもアホになってくるというかすごいですよねそう思ったらいや本当そうですあ僕そんなあったかなあ小屋村に、うちわをお持ちでありがとうございますそんなあるんですか東京から見たい見たいちょっと見せてもらうせっかく持ってきてもらうたんやしでもなんてことないうちわですよこれは本当に、まあ、勝手じゃなくてすいません小屋ブーソニック09、はい、これは HG が絵描いたんですよこれすごいなんですか HG が描いてねすいませんすいませんありがとうございますまた来年もお願いしますいやすごいですね、小屋さんの夏休み最高にいい夏休みですね兵頭さん夏休みどうなんでした下痢ばっかりでしたというわけで最悪な夏休みでございました、はい、今日はどうもありがとうございましたありがとうございました。